列車は15両です。当駅を出ますと、次は宮原に停まります。足元オレンジ色15両乗車口でお待ちください。グリーン車は4号車と5号車でお待ちください。この列車は宮原、上尾、北上尾、桶川、北本、鴻巣の順に停車します。